い、どうも皆さんこんにちは、ヨミーです。こんにちは、カッキーです。はい、今日はですね、なんとグロリアの作曲者のカッキーさんが遊びに来てくれてるんで、はい、お邪魔しています。イエーイ。制作秘話みたいなものを、はい、よかったら聞かせてほしいんですけど、はい、何かありますか？わかりました。グロリアはですね、ずっと、まあ、自分の曲が音ゲーでプレイできたらいいなっていう思いは結構強く、まあ、もともとありまして、で、はい、作曲を始めてから、まあ、実際に楽曲公募が始まって、まあ、ここに僕の全てをぶつけようというところで、まあ、グロリアを始めたんですけど、世界大会の課題曲ということで本当に光栄で、決勝曲っていうのがやっぱり、はい、もうびっくりしましたね。僕としても、もう自分の曲が世界大会の決勝で選ばれるのかと、まあ、決勝では全量されてすごいなっていう、ありがたいけど、安賀さんが全量してましたね。はい、してましたね。生放送見てたんですけど、いやもう本当にびっくりしましたね。すごいなと、感動ですね。作ってる時の思いというか葛藤みたいなのとか、その人たちが知らないなんかそのグロリアに関するエピソードみたいなのってあったりするんですかね？ああ、はいはい。いや、結構作るのには本当に苦労しましたね。実際制作期間2ヶ月ぐらいなんですけど、そのグロリアの曲展開自体も実はまあ随分と変わっていて、最初に作り始めた曲とは結構違うんですよ。実はタイトルも実は途中で変わってまして。あ、それ聞きたい。もともとなんてタイトル、はい、グロリアは正式名称ではなかったいや、まあ、途中から変えてもうグロリアっぽい曲にシフトした。最初に決めてた曲名がまあ、ありまして、最初は最果てっていう曲名でつけようと思ってて、もうこれ初めて言うんですけどでこれ BPM222 は最初から決めていて、作ってる途中にですね、まあ、ちょっと別のコンポーザーさんがですね、 BPM222 の最果てって曲をまあちょっと公表しましてあ、これはすごい被ってるぞと、もろ被りじゃないか。 BPM も被ったの？ BPM も被ってみました。そう曲名だけならまだ、まあ、表記変えればなんとか、まあ、自分の曲として出そうかなと思ってたんですけど、まあ、だいぶ、まあ、ちょっと変わったというところで、あ、これはもう急遽曲名変えようと。グロリアの中で残ってるのってありますか？ここ実は最果てなんですよみたいな。あ、そうですね、ところどころでフレーズはそのまま使ってる部分はあると思います。あ、そうなんですね。そうですね、で結構サビのメロディーとかグロリアつけてから全部作ってるので、サビ以降は多分、まあ、グロリア、自分の思うグロリア感を出してるんですけど、じゃあもう解釈的には最果てのグロリアっていうそういう感じなんですね。でもニュアンス的にはやっぱりグロリアだけではなかった。まあ、ね、まあ、結構いろいろその作ってる過程での、はい、それはね、知らなかった、まあ、僕も初めて言いましたね。なるほど、はい、そう、最果てって曲だったんだ。と突き進んで最終的にどこに向かうのかみたいなイメージをこう最果てっていう曲名に込めようと思っていて、もう最果てには栄光があるよっていう。まあそうですね、はい、はい、そうなります。いただきました、はい、いやでもそれだけの思いがないとやっぱね、あんな熱い曲は作れないですよ。いや、ありがとうございます。皆さんからのコメントも本当にたびたび見ています。とんがりコーン美味しい美味しいですよね。久々に食べたんですけど今カッキーさんが持ってきてくれたの家にあったので持ってきたんですけど。あ、これ家にあったの？家にあったんですよ。まあ、僕はあんまとんがりコーン食べないんですけど。 ASMR じゃんせーのでいこう、はい、両サイドからせーの。グロリアを作っていく中で一番といってもこれはもう間違いなく一番なんですけど、はい、影響を受けた曲が、今目の前にいるヨミさんのディーズアドベンチャーノートなんですよ。おー、めっちゃ嬉しい、はい、これはもうグロリア作り始める前から聞きまくってインスピレーションを高めて制作に入ってると、うん、いやー、それはもう感無量としか言えないですねありがとうございます。いや、こちらこそ。いや、こんな機会をいただけるとは。カッキーさん、よかったら今度一緒に曲作りませんか？あ、ぜひぜひぜひ作らせてください。あ、ということでグロリアの誕生秘話、まさかの曲名が違ったっていういや、ありがとうございます。はい、こちらこそありがとうございました。じゃあ最後にグロリアの最後の部分を弾いて、お